はい、私のはアメリカンサイズです。元バイク屋のフォアグラさん、略してバイアグラさんです。こんにちは。さて今回はアメリカンの特集です。日本ではこのタイプのバイク、アメリカンと呼ばれていますが、アメリカなど海外ではクルーザーと呼ぶのが一般的です。ゆったりとしたライディングポジションで、ただただまっすぐな道を延々と走り続ける、そんな大人なクルージングにぴったりなジャンルですよね。しかし2022年現在、国産4メーカーでは普通自動二輪免許で乗ることができるクルーザー、アメリカンの新車というものはラインナップされていません。そもそも作られてないんですね。ホンダからレベル250というバイクが発売されていますが、果たしてこれがクルーザーアメリカンと呼べるかは微妙なところです。今回はそんなアメリカンにフォーカスを当てて、250-400アメリカンの選び方についてがっつり解説をしていきたいと思います。それでは今回の内容です。まず250と400、どちらを選ぶべきなのかということ、性能、車検の有無、大きさ、重さなどいろいろ気になるところはあると思いますが、極力短時間で元バイク屋として決める基準をお伝えしたいと思います。次にアメリカンといえばデザイン、美しさ。しかし時代やメーカーによって特徴があるんです。その特徴をしっかりお伝えします。最後に実際にバイクを選ぶにあたり、車種によって頑丈だったりカスタムパーツが豊富だったり、それぞれにメリットがあります。中古車から選ばざるを得ないジャンルだと思いますので、その不安を解決する、自分が感じている不安を少しでも小さくできる車種は何なのかということについて解説をします。ベテランの方でも知らない話がたくさん出てくると思いますよ。この動画を1本見るだけでアメリカン選びを完結できるよう、圧倒的な情報量で仕上げましたんで、ぜひ最後までご視聴いただければと思います。それでは早速解説に入っていきましょう。はい、ではまず250と400、どちらを選ぶべきなのかという話なんですけれども、これは初めてバイクを選ぶ方ならどなたでもぶつかる問題でしょう。車検のない250は維持費が安いとか、車体が軽くてパワーがない方が乗りやすいんじゃないかとか、まあ結論から言ってしまいましょう。車検を含めた維持費ですが、おそらくあなたが思っているほど大差ありません。車検ってすごくお金がかかるものって思ってるお客さんがとても多かったんですが、バイクの車検って車と比べると大きな金額じゃないんですね。なぜなら車検の必要がない250であったとしても、当然点検はマストです。車検費用のうち点検料って結構なウェイトを占めるんですよ。車検費用から点検料を引くと、その差額って決して大きなものではなくて、その詳細や具体的な金額っていうのは過去動画のこちらで解説しています。ですので、まず維持費というのはさほど気にしなくていいということをお伝えしておきます。じゃあ何を基準に選べばいいのかというと、まずご自身の体格ですね。中型のアメリカンというのは250と400で車体のサイズが全然違うものが多いんです。例えばドラッグスター250というバイクがあります。これは海外仕様のドラッグスター125と同じ車体を用いてるんで、とてもコンパクト、そして軽いんです。もちろんホンダのマグナ250のように比較的大柄な250もあるんですけどね。逆にドラッグスターは400になると、一見750クラスに見えるくらいの大柄な車体です。これはドラッグスターに限った話ではなくて、ホンダのシャドウや川崎のバルカン、スズキのブルバードなんかにも共通して言えて、特にスズキのブルバード400はブルバード800と同じ車体を用いていて、見た目もほとんど同じなんです。ですのでアメリカンの250と400には 150cc という排気量以上に見た目や重さの違いが大きいということが最大の注意点です。先ほど例に挙げたドラッグスター250と400ですが、実は写真で見てもその大きさ、迫力の差を理解することは正直難しいです。実際に店に足を運んで見比べてみてください。全くもって別物ですよ。ですので街乗りの扱いやすさを求めるんだったら断然250、逆にアメリカンらしい迫力や存在感が欲しいなら断然400です。ご自身の体格によっては250だとバランスが悪く見えてしまうかもしれません。自分はやはり大柄な体格の方には400をおすすめしたいですし、逆に小柄な方には400は大きくて重く、乗ること自体が億劫になってしまっては元も子もないので、250をおすすめしたいです。もちろん迫力があるのがかっこいいとか、ロングツーリングでゆったり走りたいと思うんだったら小柄な方でも400を選ぶべきですし、通勤や通学にも使うから毎日重いバイクを引っ張り出すのは嫌だな、駐車場が狭いんだよなっていうんであれば、大柄な方でも250を選ぶといいと思います。また初めてのバイク選びであれば、400ってパワーがあって怖いんじゃないと思う方もいるでしょう。
結論から言うと全然そんなことはありません。正直言ってしまうとアメリカに搭載されているエンジンっていうのは性能が低いものばかりです。スポーツバイクじゃありませんからパワーはありません。それでいて重い車体です。はっきり言いましょう、アメリカに性能を求めてはいけません。ゆったりゆっくりどこどこ言わせながら走るためのバイクですから、メーカーもそんな設計をしていません。逆に言えば恐怖感なく扱える程度の性能です。ちょっとアクセルを煽りすぎてしまって回転数がヒュンヒュン回るようなエンジンではありませんので、400を選んでも恐怖感はないはずです。むしろ恐怖感を感じるとしたらその重さやハンドリングの悪さですね。教習車の CB なんかと比べるとハンドリングが非常に重く曲がりにくい設計です。そこで一つ注意点なんですが、初めてバイクを買うという場合はハンドルやフロントフォークがカスタムされている中古車はおすすめできません。ノーマル状態でも曲がりにくい設計である上、さらにハンドルが変わっていたりフロントフォークが長くカスタムされていると曲がりにくいどころか事故や転倒の恐れが一気に高まります。かっこいいと思っていても最初からこのハンドルやフロントフォークが変わっている個体は手を出さない方が無難です。どうですか？自分には250と400どちらが向いているかなんとなくイメージできてきましたか？では次は今や新車で買うことはできない中型アメリカンですが、時代とともにスタイルや美学が大きく変わってきたジャンルでもあるんです。ですのでご自身の好みのスタイルを見つける再確認するために直近30年ほどを振り返ってみましょう。はい、では時代とともに変わってきた国産中型アメリカンバイクを振り返ってみましょう。時代は1980年代末期、中型アメリカンに大きな変化が訪れます。ホンダから発売されたスティードというバイク、今でこそ何の変哲もないアメリカンだと思われることでしょうが、実はこのスティードすごく画期的だったんです。なぜならこのスティードが出る前、80年代前半の国産アメリカンといえばこんなバイクばかりだったんです。これがアメリカン、なんかネイキッドのハンドルを変えて無理やりアメリカンっぽくしたような。そう、その通りなんです。この CM250T という当時のアメリカンですが、エンジンはホークというスポーツバイクのものをそのまんま、若干キャブレーターの調整はしていますけれども、1万回転で最高出力を叩き出す完全なスポーツバイクのエンジンなんです。今のアメリカンのどこどこと言わせて走るような V ツインエンジンのイメージとはほど遠いものだったんですね。この CM250T というバイクの次に出てきたのが、今と全く同じ社名ではありますけれども全く別物と言ってもいいレブル250。かなりアメリカンっぽくはなりましたが、このスティードでアメリカンのデザインがほぼ完成されたと言っていいでしょう。ハーレーと同じ鼓動感のある V ツインエンジン、伸びやかなロー&ロングのスタイル、多くのメッキで装飾されたきらびやかな車体。このスティードからなんと現在のレベル250が発売になるまで、これらの特徴こそがアメリカンと言わんばかりに踏襲され続けてきたんです。ですのでこのスティードというのは国産アメリカンの基礎となり、発売からなんと四半世紀にもわたるベンチマークとなり、その時代を変えた名車なんです。このスティードが出たことによりヤマハのドラッグスター、川崎のバルカンなど数々の大ヒット車が生まれました。ホンダ自身もスティードからシャドウへとモデルチェンジを行い、より大柄でよりロー&ロングのモデルへと熟成させました。250クラスでも同様にホンダのマグナ250、川崎のエリミネーター 250V などが生まれ、90年代にアメリカン全盛の時代を迎えます。この90年代というのは本当にアメリカンが最も人気のあった時代でした。90年代前半にレーサーレプリカブームが終焉を迎え、世のライダーたちは速いバイク、難しいバイクに疲れ、ゼファーという決して高性能ではないネイキッドバイクが大ヒットします。このゼファーは空冷2バルブであり、性能よりも乗りやすさや見た目の美しさに特化したバイクでした。ほぼ同時期に発売されたホンダのスティードやヤマハのビラーゴ、このあたりのアメリカンバイクもゼファー同様に高性能に疲れたライダーの受け皿となりました。常にそういったライダーには需要があり続け、さらに装飾も華やかだったんで、磨く楽しさ、ガレージに置いて眺める満足感、所有感というものもあり、90年代2000年代と一定の人気を維持し続けます。しかし冒頭でもお伝えしましたが、今国産メーカーから発売されている中型アメリカンと呼べそうな車種はレブルの250しかありません。しかもそのレブル250はメッキなんかの装飾は乏しく非常にシンプルです。またスポーツバイク並みの運動性能を持ち、エンジン
も V ツインではなく CBR250R 譲りのスポーツタイプの単気筒。ちなみにレベル250に関してはこちらの過去動画でかなり詳しく解説してるんで、こちらをご覧になってください。この動画の終了画面にもリンクを貼っておきます。スティードの発売から30年近く経って、ようやくこのアメリカンというバイクに求められる価値観が変わってきたと言えます。スティードから始まった価値観は四半世紀もの間多くの人に支持されてきました。そしてそれは今でも求められる声が多いというのもまた事実。しかしそのスティードのようなコンセプトで設計すると今はとんでもない価格になってしまうことでしょう。メッキを使わず単気筒にしてタイで製造することでなんとか60万円という価格に抑え込んでるわけですからね。ですので自分は決してスティードが作り出した価値観は今でも色褪せないし、それを好むユーザーも減ったわけではないと思うんです。じゃあそういったユーザーはどうすればいいの？どんなバイクを選んだらいいの？ V ツイン、ロー&ロングが欲しい人はどうしたらいいの？はい、中古車を買いましょう。まだ中古車は潤沢にありますんで、その中古アメリカンの車種の選び方、特徴について詳しく説明をしていきます。はい、では中古の250-400アメリカンの選び方。これからバイクを買おうという方はもちろん、ベテランの方でもへーと思うところはあるはず。ぜひ聞いてくださいね。ここからは個別の車種について紹介をしていきます。とはいえ1台ずつ紹介していては膨大な時間がかかってしまうんで、中古車に対して何を求めるのか、また何が不安なのかというニーズごとにおすすめしたい車種を紹介していきます。元バイク屋としての経験知識だけでなく、元バイク屋ですんで、特定のメーカーに忖度や肩入れすることなく本音でお伝えをしていきます。まず中古のバイクを買うということで不安に思われることの代表例、壊れませんかっていうこと。そもそもバイクなんていうものが工業製品ですから、新車を買ったって壊れるときは壊れます。しかもすでに生産終了モデルの中古車ですから、もう何を選ぶにしても覚悟は必要です。そんなのは当然のことなんですけれども、それでも壊れにくい車種っていうのはあります。皆さんが知りたいのはこういうことですよね。はい、壊れにくいバイク、それはホンダの水冷 V ツインエンジンを搭載した車種ですね。例えば250だとマグナ、400だとスティードやシャドウといった車種ですね。この水冷 V ツインエンジンは非常に頑丈ですね。ホンダのネイキッドバイクで VTR250 というバイクがありますけれども、これも水冷 V ツイン。このバイクはバイク便として多く使用されています。エンジンの頑丈さには定評があり、ここに関してはどのバイク屋さんでも共通の認識ではないでしょうか。ただし頑丈なのはあくまでエンジンであって、車体のパーツなんかは一般的なバイクと大きく変わりません。もちろんエンジンだって絶対壊れないというわけではなく、壊れる時はありますし、こまめなオイル交換などメンテナンスをしてきた車両であること、今後はご自身がしっかりしていただくってことが前提ですね。そしていくら頑丈とはいえ、スティードやマグナは古いんでリスクは考えた方がいいですね。個人的にはシャドウあたりがいいんじゃないかなと思いますね。そして次、アメリカンの楽しみの一つ、カスタム。カスタムのしがいがある車種、それは断然ドラッグスター400ですね。初代モデルは1996年ながら比較的最近まで生産されていた車種ですんで、とにかくパーツが豊富。途中モデルチェンジを挟んではいますが、それでもパーツが多く、ヤフオクやメルカリで中古パーツを選ぶことができます。最初から好みのマフラーがついていれば超お買い得。10万円のマフラーがついていても中古車の販売価格なんてほとんど変わりませんからね。ただし気をつけたいのは、前半部分でも言いましたが、ハンドルやフロントフォークに手が入っている車両、初めてのバイクという人には本当おすすめできません。ハンドルが変わっていてお得って思うかもしれませんけれども、買ってから乗りづらさやその危険性に初めて気づいてノーマルに戻そうとしたらかなりお金かかりますからね。結局高くつく可能性もあるんで、ハンドル、フロントフォークに手が入っている個体には手を出さない方が無難だと思います。次は扱いやすさ。街乗りや通勤通学、または小柄な方で重いバイクは嫌だっていう方、もうこちらはドラッグスター250と今新車で買うことができるレベル250ですね。車体がスリムで軽量。ではドラッグスターとレベルどちらを選ぶべきかって、その違いですけれども、ドラッグスター250はコンパクトながら V ツイン、ロー&ロング、装飾もしっかりしていますね。アメリカンらしい古典的なスタイリングを求めるんだったら、もう断然ドラッグスター250でしょう。そしてレベル250をおすすめしたい人は、キラキラしたメッキの装飾よりも虚飾を排したシンプルなデザイン、スパルタンなデザインをかっこいいと思う人、またこのバイクは走らせてもスポーツバイク並みの運動性能があります。街乗りだけでなくツーリング先では峠道も楽しみたいっていう方にはおすすめですよね。運動性能を
求めるんであれば川崎のエリミネーター V250 もおすすめで、こちらは少し重くはなりますけれども、その分35馬力を 12,500 回転で発生させるエンジンを搭載しています。アメリカンというより 250cc のスーパースポーツ並みのパワフルなエンジンなんです。少し重い、パワーがあるっていう特性を考えると、高速道路を使って長距離ツーリングをする方や、一緒に走る周りのバイク乗りが400や大型に乗ってる人が多いっていう方におすすめですね。それでいてロー&ロングのスタイル、 V ツインエンジンとアメリカンとしてのスタイルはしっかりキープしています。そして次はハーレーに憧れているような人、もうこれは断然川崎のバルカンですね。調整次第であのハーレーのようなアイドリング音を簡単に出すことができるんです。国産のアメリカンのアイドリングってダダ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 、結構ねほぼ一定な音なんですけれども、ハーレーってダンダランダンダンダランってね、結構独特のリズムなんで、信号待ちをしているとあハーレーだってすぐにわかるんですよね。そしてあの音ってハーレーだからかっこいいというよりは、やはりバイクは鉄の馬、アイアンホースなんて呼んだりしますが、馬の走る音パカラッパカラッってね、三拍子と通じるものがあるんですよね。そういった気分を高揚させてくれるのがバルカンだと思います。やはり川崎のバイクってどこかライダーのテンションを上げてくれる、そんな一面があって好きですね。ちなみに自分が個人的に1台選ぶとしたら、中型アメリカンだったらバルカンを選びますね。そして最後、アメリカンはでかいのがかっこいい、迫力こそ正義っていう人は断然スズキの 400cc モデルを選びましょう。イントルーダーとブルバード、どちらもでかい、ただただでかい。実際大型のモデルと共通の車体を使用してるんで、その見た目はどう見ても大型自動二輪そのものです。スズキって昔から結構こういうことやるんですよね。ネイキッドバイクでも稲妻400っていうバイクがありましたが、これは稲妻1200と共通の車体を使用していました。なので免許は普通自動二輪しかない、でも迫力あるバイクに乗りたい、大きなバイクに乗ってる、ガレージに置いた時の所有感、ツーリング先での注目度なんてものを求めるんであれば、イントルーダーやブルバードがいいと思います。こんな感じで、実は車種ごとにも結構特徴があるのが中型アメリカンの世界なんです。自分のニーズに合致しそうな1台はありましたか？こんな感じで元バイク屋としての経験を生かし、一般の YouTuber さんはあんまり知らないこと、現役のバイク屋さんはちょっと本音で言いにくいことなんかをこのチャンネルでは発信しています。またバイクの車体だけではなく、一緒に任意保険には必ず加入してくださいね。この動画の概要欄に任意保険の一括見積もりサイトのリンクを貼っておくんで、お店で扱っている高額なものではなく、同じ保証内容で一番安いものを選んで加入するのがおすすめです。ただその店ごとで任意保険に付帯するサービスもあったりするんで、その点は要確認です。任意保険に関してぶっちゃけてる動画も今から数秒後に出る終了画面に貼っておきます。ぜひチャンネル登録、この動画の高評価のボタンをクリックお願いいたします。それでは今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。